明日8月15日は57回目の終戦記念日。太平洋戦争で日本国内で唯一地上戦の舞台となり、多くの一般市民までもが命を落とした地、それが沖縄。そして終戦から7年後の昭和27年、未だ戦争の傷跡が残る沖縄に、アメリカ軍人を父に、沖縄の女性を母に持つ一人の男性が生まれました。テノール歌手、新垣勉さんです。クラシックをはじめポピュラーな曲まで幅広く歌い活躍しています。中でも注目を集めたのが彼が歌うサトウキビ畑。沖縄が持つ戦争の悲しみと平和への祈りが込められたこの曲は、彼は全国で歌い続けました。新垣さんの半生、それは盲目、そして両親の離婚、想像を絶する苦難の連続。俺を産んだ、生まれた時に俺を殺してくれたらよかった。この天涯孤独、絶望の淵にいた彼を救ってくれたのが歌でした。今日は壮絶な半生を乗り越え、平和への祈りを込めてサトウキビ畑を歌い続ける一人の歌手の物語を紹介します。今朝は沖縄県糸満市にあります平和記念公園に来ています。ここは太平洋戦争の末期、沖縄戦で最後の激戦地となった場所なんですね。この辺りにありますこの平和の礎には、一般市民を含め国籍を問わず沖縄戦で戦死した全ての犠牲者23万6千人余りの方々の名前が刻まれています。この平和記念公園はあのサトウキビ畑の歌の発祥の地でもあるんですね。以前はこの辺りが全部サトウキビ畑だったんです。この景色を見た寺島直彦さんがサトウキビ畑を生み出したんですね。沖縄出身の新垣さんがサトウキビ畑を歌い続けるその思いとは一体何なんでしょうか。49歳という年齢で CD デビューを果たしたテノール歌手新垣勉さん、彼が歌うサトウキビ畑はロングヒットを記録、そして CD デビュー、わずか半年の今年の4月には音楽家たちの憧れの殿堂サントリーホールでのリサイタルも成功させました。その笑顔からは伺い知れない想像を絶する苦難の連続だったんです。今日本当にありがとうございました。1945年昭和20年8月15日終戦、日本にアメリカ軍などの連合軍が進駐してきました。その7年後の昭和27年、サンフランシスコ講和条約、そして日米安全保障条約が発効され、日本本土は主権を回復しましたが、沖縄は日本から分離されアメリカ軍の占領下に置かれ続けることとなりました。この年アメリカ軍が一番最初に上陸した地であり、沖縄での地上戦が始まったここ沖縄県読谷村で新垣勉さんは生まれました。父親はメキシコ系アメリカ軍人で、母親は沖縄の女性でした。この世に生を受けたばかりの新垣さんにいきなり悲劇が降りかかります。出産の際助産婦が誤って劇薬を点眼してしまい、なんと両目の視力を失ってしまったんです。さらに生まれて間もなく両親が離婚、父親はアメリカに帰国し消息が途絶えてしまいました。そして母親も別の男性と再婚、新垣さんを一人残し去っていきました。一人残された新垣さんは祖母に引き取られ、本当の子供のように育てられたんです。1960年ベトナム戦争が勃発、
アメリカの統治下に置かれていた沖縄は、アメリカ軍による北ベトナムへの爆撃、いわゆる北爆のための基地となりました。その頃、中学2年生の新垣さんにさらなる悲劇が襲います。たった一人の心の支えであった祖母が急死、天涯孤独となってしまったんです。当時、新垣さんが祖母と暮らしていた読谷村の家を訪れると、家はもう跡形もなく、ただ草だけがうっそうと茂っていました。そして悲しみのあまり自暴自棄になった新垣さんは、隣の家にあるこの井戸に飛び込み、自殺未遂まで起こしていたんです。そういう複雑な状況の中に、どうして自分が生まれ育ったんだろうかという、そういう、まあ自分の存在に対する疑問と言いましょうかね、父を探し出して殺してやるという、そういう気持ちにまでこう発展していったわけですよね。当時の新垣さんの唯一の楽しみは、ラジオから流れる賛美歌を聞くことでした。不思議と荒んだ心も癒されたのです。そして新垣さんは賛美歌の歌声に誘われるように、教会に足を運ぶようになりました。この教会で新垣さんはある運命的な出会いを果たします。それは一人の牧師、城間章介さんとの出会いでした。大人になったらお母さんを探して殺してやると、もうそんな声を、言葉をかけられたら、牧師としてそんな言葉をかけられたのはもう初めてだったし、城間さんは家庭のぬくもりに飢えていた。新垣さんを家族に迎え入れ、自分の3人の子供と同じように優しく接してくれたのでした。お子さんたちがみんな音楽好きだもんですから、一緒に合唱したりですね、また私がピアノ弾いてみんなで歌ったりとか、非常にあったかく迎えてくださったりしてですね、まあ今でもそのなんて言うんでしょうかね、ことを忘れられないですね。夢にまで見た家庭のぬくもりを味わい、人の優しさを知った新垣さん、荒んだ心は癒されていき、また自分を慰め、そして運命的な出会いを与えてくれた音楽にますます心惹かれていきました。そんな新垣さんと共に沖縄にもある大きな転機が訪れます。敗戦から27年、アメリカの統治下に置かれていた沖縄が日本に返還されたのでした。その後、恩師城間さんの影響で牧師となった新垣さんでしたが、歌への情熱は捨てきれず、34歳で東京の武蔵野音楽大学に入学。盲目というハンディがありながらも努力の末、大学院まで卒業したのでした。音大時代の新垣さんは好きな歌にのめり込みましたが、それでも両親に対しての憎しみと怒りだけは消えませんでした。そんな新垣さんにその後の運命を決定づけるある出来事が起こったのです。それは歌の先生から言われた一言でした。日本人であなたのようにこんなに、そのなんて言うんでしょうかね、明るいラテン的な日本人バラにした声を聞いたの初めてだっておっしゃるんですよね。この声は神様からのプレゼントですよとおっしゃるんですよ。そしてとにかくこの声を一人でも多くの人を慰める励ます、そういう歌を歌いなさいと。神様からのプレゼント、新垣さんのその声は、新垣さんの、まさにメキシコ系アメリカ人の父からのプレゼントだったんです。それまでコンプレックスでしかなかった境遇は実は宝であり、自分の個性なのだと新垣さんは気づきました。そして両親からもらったこの声を生かすべく歌手の道を歩んできたのです。現在は東京で一人暮らしをしている新垣さん、はい、じゃあ人参
で何本ぐらいまでか。人参がね、3本で100円なんですよ。よろしいですか。はい、はい。買い物など身の回りのことは自分一人でやらなければなりません。生活するだけでも人一倍の努力が必要です。歌手としての活動も盲目というハンディがあるため、新しい歌詞は自分で点字に打ち直して覚えます。そんな不自由な生活の中でも情熱を持って歌い続ける新垣さんは、呼ばれれば日本全国どこでも出向き、教会や学校など小規模な草の根コンサートを中心に活動していきます。コンサートで必ず歌うのがこのサトウキビ畑。この曲と新垣さんとの出会いとは。ある友人から、このサトウキビ畑あなたのためにあるような気がするんだけど、ぜひ歌ってみたらって、コンサートで歌ってみたらどうって言われたんですよね。自分で歌ってみて、よしこれ歌っていこうって、なんか非常にその時インスピレーションを感じたんですね。沖縄の戦争の悲しみと平和への祈りが切々と綴られたこのサトウキビ畑は、1966年に作曲家寺島直彦さんによって作られました。そして歌の中のメッセージが自分の人生とどっかでオーバーラップする部分もありますしね。そういう意味では平和を訴える歌として、この歌を歌い続けたいと思いますし、想像を絶する苦難の連続を乗り越え、憧れの歌手となった新垣勉さん。その魂を揺さぶる歌声で、戦争の悲しみと平和への祈りをサトウキビ畑に託し歌い続けていく。まさにこのサトウキビ畑には、沖縄が歩んできた苦難の歴史と新垣さんの壮絶な半生が重なり合っているんです。